プレーが来たら釣れる。プレーが来ましたね。釣れますよ。来そうなとこ来ましたね。切れしたんだ。無駄な力入って生まれるので。よっしゃ、やりました。いや結構ね当たりがあるんだけど乗らなかったりバレたりでなんとか釣れました。針ねやっぱシングルでシングルフックでがっつり刺した方がいいですね。